戦も人も私の思い通り。軍神関羽は幕城に散った。曹操に協力した孫権は約束通り慶州の大半を手に入れる。だが蜀との盟を破り劉備の義弟を討った代償は小さくない。五蜀の同盟は決裂し孫劉による大義の構えも崩れ去った。一方この情勢の変化を見届けた曹操は静かに息を引き取る。息子曹丕にその覇道を託して、三国鼎立の世は新たな局面を迎えようとしていた。俺はなんて不幸者なんだ。殿の命数が迫っているなんて知りもしないで、結局何も恩を返せなかった。分裂、落胆しているのはお前だけではない。父の死は天下そのものをも揺るがせている。義を築いた後進たちも次々と一線から退き始めた。この動揺を早く沈めなければ、曹孟徳が積み上げてきた覇業は水泡に帰す。そのこたる我々に肩を落としている暇はない。そうだ、俺は宗家千里の駒。こんな時こそ誰よりも全力を尽くさなければ。不甲斐ない姿を見せて申し訳ありません。曹分裂、これよりは士官殿のため粉骨砕身の覚悟でお仕えします。その素直さこそお前の一番の強みだ。頼りにしているぞ。曹丕殿、帝から御事乗りですよ。あなたを義王に奉じるとのことで。義王か。順当に曹孟徳を告げと言ってきたか。だが覇業を成し遂げるにはそれでは足りぬ。私は父の先へ進む。いや、この場合は上と言うべきか。殿の上？それは一体？つまり曹丕殿が帝になると。この葬儀をより確固たるものにするため、そして天下を平らかにするためにはそれが妥当だ。なるほど。波風は立つでしょうが抑え込めないほどではない。すぐにでも動かれますか？ああ、帝には然るべき手順を踏み禅譲していただく。そこからこの曹主官による新たな世が始まるのだ。関王朝の命運もここに尽きるか。し、迂闊なことを口にするな。曹家の人間が聞いておるぞ。聞いたか、今度曹丕様が帝になられるらしい。え、今の天子様はどうなるんだ。まさか曹丕様は帝から禅譲を申し出られていると聞いたが、
バカか。誰が好き転んで禅譲するんだよ。宗妃様が圧力かけて宗師向けたに決まってるだろう。じゃあ禅譲を断っているのもご子分が疑われないため。はあ、宗妃様は怖いお人だな。そうだ、とんでもない極悪人だぞ。宗妃殿への禅譲に反対する者がいるようですね。警戒してかなかなか尻尾を出しませんが。今の世で利や安泰を得ていた者にとっては義が官にとって変わることは不都合でしかない。不満は出て当然よ。ええ、それはごもっともです。ですが不穏の目は早く摘んでしまわないと。芝居殿、何かいい策はありませんか。禅譲も宗妃殿が検定を亡き者にするという噂をもっと流せばいい。血気盛んな連中は間違いなく飛びつくであろう。春夏、一体何の用。張春夏、芝居の妻であり良妻賢母として名高い女性である。時は曹操が亡くなり宗妃が後を継いだ時代。宗妃は禅譲を受け義弟になろうとしていた。この重大事、芝居のもとには相談客が次々とやってくる。そんな夫の様子を張春夏は注意深く見守っていた。ご歓談中失礼いたしますわ。客人がお見えですがいかがなさいますか。わかった、別の間に通しておけ。かしこまりました。旦那様、目が輝いていらっしゃいますわ。よほど楽しゅうございますのね。何か。いえ、礼儀で沈着な芝居殿にもそのような一面があるのだなと思いまして、何やら安心しました。しかしさすがは芝居殿の奥方様、虚祖からも聡明さが伝わってきますね。今は葬儀の体制を盤石とするため信を置ける祭神が一人でも多く必要です。ぜひ奥方様にもご助力願えないでしょうか。なんだと。いや、しかしあれには多少やりすぎる嫌いがあってだな。だが真に足る駒が不足しているのは事実。仕方あるまいか。いいもの揃ってますよ。ありがとうございました。宗妃様には芝居。へい、いらっしゃい。
イドどうも。馬がご入り用で。またお待ちしてます。宗妃殿、受膳台の準備が整いました。受膳台か。そこで帝から私に帝位が禅譲されるのだな。天下に漢の終焉と義帝の誕生を知らしめるには有効な演出だろう。申し上げます。皇帝擁護派の動きが活発になってきたようです。どうやら彼らを煽る黒幕がいるようですね。このまま強引に禅譲を受けても乱を招くだけかと。早急に手を打たねばなりますまい。忠達の言う通り、葬儀ひいては新たな天下の安定のため、私の即位に反対する者は排除せねばならぬ。関羽が死に五色の関係が硬化している今こそ、義の内を改め体制を固める好機を。万事速やかに進むよう手を尽くせ。帝位につく妨げとなる者を排除する。どんな些細なことも見逃すな。宗妃殿に帝となる資格はありますまい。帝とは誰よりも民を思うもの。まさかあの浮き人が。
んだ、邪魔すんじゃねえ。上が揉めてる今が稼ぎ時なんだよ。容赦ねえな。これじゃ山賊稼業も上がったりだ。山賊を退治されたと。帝たる者、国の隅々まで目を配らねば。の畑で獣が暴れてるだ。誰か何とかしてくんろ。ご清末だ。おかげで助かりました。皆様の民を思う心、伝わりました。こうなっては認めざるを得ないでしょう。
これで思い通りね。おお、実に見事なお手並みですな。わしが手出しをする間もありませぬ。泣くように流れる不穏な噂をご存知か。ああ、蜀の患者が流したものだろうね。怪しい人がいましたよ。ああ、物騒な噂なら俺も聞いたよ。これまでに得た情報を分析すると、今までの情報から考えると、でも捕まるわけにはいかないよ。撃ち取ったわ。はっ、消えればいいわ。これで思い通りね。なるほどな。いいものを見せてもらった。新たな着想を得られそうだよ。
帝に近い者が宗妃殿の屋敷を襲う。自分がいる限り襲撃など許さぬ。陛下をお守りするためには戦うしかない。我らは逆賊宗妃を討ち果たす。草ぶり。即位の障害となるものは排除できたか。皇帝擁護派を懐柔できたか。これで内憂が一つ消えた。蜀の患者は撃退した。上々の成果よ。即位に反対する帝の配下は撃った。これで抵抗は無駄と思い知ったであろう。もはや私が帝位に上るのを阻むものはない。今こそ時代を切り開く時だ。劉備が蜀帝を名乗り、そのまま間を置かず呉へ攻め込んだそうですね。なんと不届きな。こちらには禅譲を受けた義弟がおわすというのに。しかも即位後すぐに戦をね。それも葬儀の禅譲に反旗を翻すでもなく、呉に向かって軍を起こしている。劉備は関羽を討たれ、支援に囚われてしまったのね。冷静ではいられない。わかるわ。士官殿。いや、陛下。士官でいい、分裂。蜀が呉に攻め込んだか。この戦、劉備は大敗を喫すことになろうな。え、それはなぜですか。蜀の陣容を調べさせたが、
奴らは医療の地形に沿って陣を長く連ねている。分断せよ、奇襲せよと言っているようなものだ。諸葛亮なる男は戦に出ていないようだな。あるいは劉備が諸葛亮の言を聞いていないか。怒りに染まるあまり仲間を危機にさらしていると気づかないのでしょう。とても痛ましいありさまですわ。ふん、痛ましかろうが我々にとっては好機よ。出陣の支度をせよ。この私自ら職を滅ぼしてくれよ。お待ちください。士官殿は今や帝、危険を冒してご神聖なさることはありません。ふん、その帝に意見するか。申し訳ありません。よく考えもせず差し出がましいことを。いや、お前は私の身を案じて意見した。それを責めはせん。だが座しているだけの帝では国を滅ぼす。私はそのような愚を犯しはしない。義の帝は漢の帝とは違うことをこの神聖で示すのだ。陛下、ご即位おめでとうございます。ふん、陛下などと改まる必要はない。はあ。忠達よ、お前に問う。なぜ父は宋孟徳は義王であった。望めば禅譲などたやすかったであろう。曹操殿の主眼は知性の回復にありました。そのためには官室の誤字と復権こそ最も効果的な手段とお考えになったのでしょう。ふん、一度は腐りかけたものであってもか。未知の可能性より見知った安らぎを求める。人心とはそのようなものでありましょう。うん、いい問答だった忠達よ。おかげで己の進む道を改めて確信できた。私は何者をも仰ぎ見ず、何者をもいただかず、この手で天下を新たにしてみせる。葬儀の波動はここから真に始まるのだ。
諸軍は医療で大敗し、劉備は白帝城にて没したとのことです。今この機に乗じ、ご方面から軍を動かし諸を滅ぼすべきでしょう。ご方面とは、なんと壮大な計画だ。また諸との対決にあたり、洛陽への戦闘を進言いたします。連絡、兵站など軍政の上でも有効でありましょう。よかろう。諸討伐の対抗も戦闘の件も中達に一任する。御意にございます。諸君らは外邸へと向かい、次の指示を待つのだ。諸討伐も戦闘も理にはかなっていよう。だがなぜ陛下は芝居殿の言ばかり。このままでは葬儀は芝居殿に牛耳られてしまうのではないか。これより諸を討伐する。中達、状況と策を述べよ。はっ。劉備死後、諸の国政は諸葛亮が担っております。その諸葛亮が病に伏しているとの情報が入りました。しかも劉備の後を継いだ劉禅には人望がなく、諸の人心には不安が広がっているとのことです。つまりは諸の内情は危機的状況にあります。この機に我らは御方面より諸に攻め入り、これを打ち滅ぼす。それがこの戦の対抗です。軍の第一は陛下率いる主軍、第二は南中の猛閣、第三は強族、第四は上陽の猛達、そして第五に孫悟の軍。芝居殿、五の孫権は本当に動くのでしょうか。諸が滅びれば次は自分たちと警戒するのでは。その通りだ閣外。ゆえにこの諸討伐は同時に孫悟の出方を図る好機でもあるのだ。我らの要請にどう応えるか、孫悟の真意をじっくり見定めるとしよう。おお、さすが芝居殿、そこまでお考えとは。では早速私は出陣準備を整えてまいります。これで諸君が滅べば芝居の権限はますます強くなるな。我らの立場もいよいよ危うくなろう。なんとかならんのか。何、簡単なこと。病などを理由に兵を出さねばよいのです。全てが思う通りにはならぬと奴に教えましょう。劉備なき今こそ諸を滅ぼす好機。中達、お前の知略を示すがいい。
スは生徒五方面から包囲し一息に畳みかけます。あんな奴に何ができる。失敗する様を高みから見物させてもらおう。宗妃様が義弟に即位された。その裏にはあなたの尽力があったとか。あなたなら義の天下を実現してくださる。私たちも全力でお支えします。やっ、新たなる帝のもと義は安定しております。内憂を片付けた甲斐がありましたね。立って、おかげで外にのみ目を向けられる。今はただ職を滅することだけを考えよう。よし、直ちに守備配置につけ、さらに戦闘に備えるのだ。我らが盾となろう。諸君、私が守る。それは父上より受け継いだ志だから。そう簡単には抜かせてもらえないか。こちらも引くわけにはいかないんだ。番長殿、ご無事か。お女性捕まつる。行くぞ、敵の要衝を落とすのだ。義軍を通しちまうなんて。すまない、みんな。よし、直ちに守備配置につけ、来たる戦闘に備えるのだ。どれ、消えればいいわ。見事な働きだな。ここは防衛線、守っておくべきだと思う。おとなしくしてね。私を果たせなかった。はい。私が未熟なばかりに。敵将討ち取ったわ。人も戦も思い通り。はい。
戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。劉備殿の志は竜禅様に受け継がれている。陣の世のため、いざ参る。俺とて殿、士官殿のために魂を捧げている。宗家千里の駒、宗分裂、押し通る。消えればいいわ。ここは味方の生命線、決死の覚悟で守り抜け。いい子ね、可愛がってあげる。のためでもある。なんという強さ。ここは引く。敵将、はい、討ち取ったわ。講師だ。相手に不足があるとは思う。ここは許してほしい。いい子ね、可愛がってあげる。えぐってあげる。敵将、討ち取ったわ。私が追い返せればよかったが、やはりこうなってしまったのか。無能な者どもに手を焼かされはしたが、諸葛亮のおらぬ職軍など他愛もない。貴様が劉備の息子か。伊帝自らここまで来られるとはさぞ大変だっただろう。諸葛亮が一言ねぎらいたいと、どうか聞いてやってほしい。
何、諸葛亮だ。病ではなかったのか。我らは決して葬儀に下りません。決戦を望まれるのであれば受けて立ちましょう。その時はどうか背後にご用心。では戦場でお会いいたしましょう。背後、諸葛亮め、もしや奴も呉に手回しを。我らは今全軍で蜀を攻めています。呉に背後をつかれては防ぐ術はござらぬ。これも生徒に到達するのが遅れたせいか。申し訳ございません陛下。忠達よ、お前の責任ではない。全員がお前の命令を忠実に実行すれば今頃蜀は滅んでいただろう。うちに憂いを抱えるのは蜀だけではない。私もお前も手を焼くな。はあ、まあいい。蜀を滅ぼすことはできなかったが、孫悟の真意を知ることはできた。全軍出立の準備だ。急ぎ都に戻るぞ。この命を破棄されるのですか。当然だ。関を討つという共通の目的を果たした今、すでに呉は我らを攻める算段を立てているだろう。確かに呉は再び蜀と命を結んだ。いずれ両面からこちらを攻める可能性は高いでしょう。それとて我らという共通の敵がある間だけである。つまり命など一時の方便に過ぎんということだ。その方便で他者が己を裏切る前にこちらから相手を切るということですな。違うな忠達よ。そもそも判断とはただ理に照らすべきもの。そこにさまつな情を交えるゆえ裏切る裏切られるなどと考えるのだ。慶願感服いたしました。もはや何者と命を結ぶこともない。乱世を終えるため呉も蜀も徹底的に叩くぞ。士官殿、呉は長江に数百里にわたる城壁を作ったようです。うん、壮観だな。敵ながら見事な手際よ。孫悟にも天下をうかがうに相応の人材がいるようだ。攻め落とすのは難しいかもしれんな。いえ、
果たしてそうでしょうか。呉は医療の戦いで勝利したとはいえ、その国力は疲弊しているはずです。ならば短期間でこれだけの城壁を築けるわけがありません。きっと何か仕掛けがあるはず。なるほど、何かからくりもあろう。しかし孫悟が侮れないこともまた事実。私はかつて合肥にて孫悟の将士と刃を交えたが、皆治癒に優れる忠士であった。陛下のおっしゃる通り、人材こそが孫悟の脅威であろう。ならばこちらも治癒を尽くして戦うまで。いざ我ら葬儀の軍の盛況なるを示さん。諸国との戦で消耗している今が好機だ。反復常なき孫悟をここに打ち滅ぼせ。切り開いてやったぞ。はっ！
敵将打ち取ったわ。消えればいいわ。人も戦も思い通り。性に合わねえんだな。やるからには絶対に抜かせねえ。よし、直ちに守備配置につけ、来たる戦闘に備えるのだ。ここは義の進行を防ぐ要。断じて私はしない。戦ってもらい、兵器を使うぞ。無念だ。拠点守備の重責を果たせるとは。申し上げます。拠点の奥で大量の兵糧を発見しました。この兵糧を高梁の味方へ届けましょう。早速輸送部隊を編成いたします。今こそ敵の要所を叩くのだ。さあ参ろうぞ。すごいな、さすがだ。何やらこそこそ嗅ぎ回っておるな。ここで討ち取ってくれる。妨害されるとは。やはりあの城壁には何か秘密が。これ以上勝手な真似はさせん。あやつを狙え。即刻打ち果たすのだ。力及ばずか。退却する。どうなることかと。助かりました。あの城壁には何か秘密があります。調査するには県境へ乗り込むしか。東の船着き場の船頭にこの書状を。さすれば川を渡り県境へ向かいましょう。やっべ。敵将撃ち取ったわ。
人も戦も思い通り。やに合わねえんだな。やるからには絶対に抜かせねえ。止まれ。ここらで一戦ありそうだ。守りを固めておくぞ。えぐってあげる。おいでなすったな、ギグ。この巨大な城壁を見ておののくといい。兵器を起動させろ。義の連中を追い払ってやれ。あんな見事な城壁を短期間で建てるなんて、この軍事では恐ろしいことだな。誰？いや、こんなものがすぐできるわけがない。あの城壁は何か怪しいぞ。城壁から弓を追いかけろ。本陣に近づく敵を打ち払うのだ。城壁から矢が雨のように。これじゃ近づけないぞ。そろそろ兵法の家系部隊が到着する。それがなれば義軍を押し返せるのだ。結局自分はまた故郷を失うのか。なんと不甲斐ないのだ。公領は私が制した。孫悟の命脈、あと少しで立てる。敵の城壁を探りに行った者が戻ったぞ。特にこれといった情報もないようだが、怪しげなところはないのか。これは、これは紛れもなく巨大な城壁だと。陣払いだ、中達。価値はしたが、こちらの損耗も激しい。これ以上の進軍は困難だろう。御意にございます。我が君、以前父が急速に衰えたと感じた時があった。なるほど、国を動かすというのは思った以上に身を削るものだ。我が君は
曹操様がお亡くなりになられてからずっと走り続けてきましたわ。どうかしばらく休息してくださいませ。そうしたいものだ。最近はお前と過ごす時間も少なかったからな。洛陽に引き返すぞ、シン。はい、我が君。